ドリキン AE86 熱世界、今回ははい、すごいです。何がすごい？昭和の熱い86が来ました。俺の86だって昭和だよ。あ、そうですねそうでした、ね、何が違うの？今回はキャブ仕様です。キャブ、はい、キャブといえば俺が110サニーの頃いや本当にかなり戻りましたね。110サニーに乗ってた頃って俺箱スカで乗ってたの、18、19、20、21って、うん、でこれはもうフレックスの44倍つけてたの。ああ、いいですね、うん、懐かしいね。懐かしい。キャブ車、キャブ車です。ほう、それは見てみたいね。なかなか最近もういないですからね。いないね、みんなインジェクションだもんね。そうですね。めっちゃいいよ。井上陣の鼓動だね。いい笑顔でした。小野さん、高澤さん、お願いします。こんにちは。よろしくお願いします。はキャブ車、なかなかいないですね、86でキャブ。少ないですね。ねえ、どうぞ。はあ、緊張しちゃう。ご自分でやられてるんですよ、瀬さん。どこで見つけてきたの？群馬、群馬、はい、群馬で。自分でやってるんですか？そうです。この間もシリンダーヘッド、オーバーホールしたって言ってました。え？庭で。庭です。そう。え、自動車修理工場か何かなんですか？いや、あのプライベートで天候を見ながら。ある意味最強プライベーターだと思いますよ。すごいな、はい。エンジンも自分でやられちゃうんですよね。そうです。あ、そう。やばいですよ。やばいね。久しぶりに見ました。ねえ、これラジエーターってゾンビかなんかに壊れたの？なんで、どうしたんですか？壊れました。壊れた。修理で。修理ね。漏れたんですよね。はあ、物を大事に。気持ちはキャブだよ、キャブ。ウェーバーです、ウェーバー。え、何杯ですかこれ？45です。すごい、45でかいな。45でかいですよね。でかい。俺だって箱スカにつけてたら44杯だ。そうですよね。45すげえな。はあ、ちょっと音聞きたいね。聞いてみましょうか、うん、エンジンは何かやってんですか？エンジンはヘッド免検ぐらいです。ヘッド免検、それ自分でやられちゃうんですか、免検？これはそうですね。あ、じゃあ腰下はやってないの？腰下はノーマルです。おあらららららら、いい音するね。すっげー調子、すっごい調子良くないですか？いい音、やばい。どうぞ。いや、メンテナンスがしっかりされてる。うんうん。セッティングも出てる。45% でちゃんと吹けるもん。ですよね。俺の時なんかカポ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 っすか。へぇ。でもノーマル、腰下ノーマルですよね。足もそんなに、ノーマル上げてないですよね。え、メインジェットは？メインジェットは、このぐらい。エアジェットも。あ、そう。こんなに。レッスンスイカね。ですね。多分ベンチにうまく絞っていいとこ出してるんでしょうね。夏の水温で。あ、そう、すごい。もう、メインジェットもエアジェットも、こう、標高によって変えるじゃない。まあ、ない。いや、やんないの？やんない。普通だね。普通でしたね。すげえなぁ。俺はしょっちゅう変えてたよ。まあ、そうですよね。箱スカはもう。逆にノーマルに近いから、それなりに走っちゃうんじゃないですか。あ、そっか。
これがカム入ってて、圧縮上がってるとかなると。あ、カムは入ってる。カム入ってる。やってんじゃん。小出しできますね、小出しで。カムいくつ入ってるんですか。みんな何でかあ意外とでかかった。あと自慢は何ですか。自慢はキャブの他に。キャブの他に自慢。でもブレーキです。ブレーキいいの。土屋さんより大きいです。え、ブレーキいいの。土屋さんのよりちょっと大きいんですよ。そう。そう。シビックのシビックのロータです。あ、そう。はい。キャリパーが何社って101。ああ。ちょっと土屋さんのやつより20ミリぐらい外気がでかいです、うん。はいはいはい。あと自慢はシートが。シート新しいとなってます。これが新しい。何でしたっけ。スターレット。スターレットです。はい。スターレット。スターレットのシート。86新しいです。そういう問題じゃない。そういう問題じゃない。色もいい、色もいい、いいですよ。スターレットのシート。これ切れたから塗ってますからね。どうですか。どんな感じですか。昭和昭和の香りがプンプンするやっぱキャブの匂いってしますよね、ちょっとね、シャツという、うん、はあ、僕自分で全部やられてるんですよ、ね、すごいね、はい、いつ頃からもう所有してるんですか。この車は、はい、7、8年前です。その前の86は25年前。そうなんか86は好きなの。はい、好きです。へえ、30何年も乗ってるってことですね、86に。先輩で先輩も行きました。いや、先輩も行きました。先輩のキャブ車乗させていただきます。もうビデオオプション見てる人には伝わんないけど、ガソリンの匂いがいいキャブ車来てますね。来てますね。これはだけどさ、はい、すげえメインジェットも、ね、エアジェットもちゃんとしてるよ、うん、これ、うん、普通こんな吹けない、ね、普通こんな吹けない。キャブでこうなかなかやんないですからね、カバオってね。やんないよ、うん、でもちゃんとついてきてる。悪そうな 4AG って感じですね。悪いっすね。うん、いいっすね。いいっすね。かぶりと、かぶりと、今かぶってたんで、ちょっとね。そう。今、かぶりとったんで大丈夫です。おー、かぶってますね。ちょっとかぶってますね。悪いっすね。いいね。悪い。なんで、なんすか、すか。え、シートのロックが今。ゴクッとありますよ、うん、寝たよ今。ちょっと曲がっちゃいましたよ。大丈夫大丈夫頼むよ。寝ましたね今。寝ましたよ今。おお、いいね。はい、 4AG の音じゃないもん。キャブの音。キャブの音がいい。あれ閉まったよな。閉まったこれがいいんですって。あ、いいじゃないですか。ね、吹き上がるとさ、うん、上の方はすげえ。ほら、うわ、やばいな。やばいよ。下の方は悪そうな 4AG の音。で、上に行くとさ、めちゃいいよ、これ、うんうん。めちゃいい。さあ、行ってくるか。はい、行ってみましょう。どんなもんかね。はい、そうですね。どんなもんか行ってきます。はい。楽しみ。86のキャブ車が久しぶりだな。めっちゃいい音するな。ミッションしっかりしてる。重捨て。キャブ車いいね。なんかもう1970
70年代だよね。やっぱトルクパワーある。カムは変えてるって言ってたからさ。だけどやっぱりキャブだからパワーあるよこれ。全開でした。今津田さん一瞬ビョンと跳ねましたね。いい笑顔でした。めちゃいい。音めちゃいいわこれ。足はめちゃ硬い。もう昭和の香りプンプンなんてもんじゃないよこれ。え、いい音だね。めちゃいい音本当に。上の高回転がさ、なんかもうブルチューンの 4AG みたいな音するもん。跳ねまくってるよヘアピン。フロントが跳ねまくってる。いい音だよ、ね、いや昭和だ。人がさ、40年ずっとこっち大事に作り続けてきたわけじゃない、ね、まあ2号機だけど。昭和だ昭和。早い遅いじゃなくてこれが1970年代。僕なんかも1970年代って僕の周りもそうだけど箱スカがすごい人気だったので、ハードトップを買える人はお金持ちで、僕ら貧乏人だったから箱スカを 4,50万で買って、でソレックスとかウェーバーの44杯をつけて、こんな服良くないよ、もうカボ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 みたいな、全然吹けないんだけど、全然吹けないんだけど、それがその時代は良かったの。足なんかめっちゃ硬いわ。すげえ硬い。硬いんだけど昭和ってこんなもんだったよ。この吸気音、吸気音めっちゃいいわ。やっぱ車はさ、速い遅いじゃないんだよ。楽しいか。お前の86は楽しいのかっていう、そういう、その子を訴えかけてるよね、この車は。4AG の鼓動だね、雄たけび。硬くてさ、
跳ねまくってんだけど、このもう吸気音でも満足。めちゃいいね。めちゃいい。すげえ。懐かしい1970年代。僕はこういう箱スカでソレックスの44パイをつけて走ってました。めっちゃいいねこの吸気音。やめらんねえよこれねえ。なんかテレビ出てるよ。早い遅いじゃないんだよ。トンネルの中で吹かしたい。なんか雰囲気良かったですけど、直線なんかどうでもいいんだよ。もうね、こう、あ、こういう86の楽しみ方もあるんだな。俺らは、はい、そのコンマ1秒をこう、うん、どうやって削っていくかっていう、何十年もね、そこをやってますけどね。そう、はい、だけどこのオーナーはさ、はい、86を楽しんでる。それですね。俺らは速さを追求した86を作り続けてきたけど、うん、この86はさ、うん、なんかもう昭和を楽しむ。でももう吸気音と速さとかじゃなくて気分。それはっていうのは多少やっぱ癖があるってことですか。乗ってみな。眼球疲労を起こす。分かりました。大体分かりました。はい。だけど大体分かりました。はい。そんなのどうでもいいんだよ。ということですね。はい。もうこの吸気音と、はい、その45倍の、はい 上, はね、こう上がさ、はい、回った時のパワ ー 4AG のフルチューンみたいなうわってくるから、あ、もう本当昔のそのあれですよね、 4AG のチューニングっていう感じがしてますね。するする。まあ、だけど本当にさ、はい、ソレックスとかウェーバーつけてた頃って俺1970年代だから、80年代になって KP もそうだし86もインジェクションだからね、うん、もうインジェクションですね、うん、だからもう速さを求めちゃってた、うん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 、だけど70年代って、うん、その速さじゃなくて信号から信号でカポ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 カーみたいなね、そのカポカポカポが楽しかったキャブは。もうそのまま それを再現してますね。それをもう究極に吹けるようにしてるこれ。だからオーナーだから分かってるんだろうね。メインジェットがいくつで、エアジェットいくつで。俺らはやっぱこう長野県だからさ、こう山と町がかなり鮮明なぐらい標高がかなり。うるさい。そういうのでさ、菅平走るときはメインジェット変える、エアジェット変えるみたいな、ね、で里に降りてきたらジェット絞るみたいな。家帰るの遅くなんじゃないですかそれやってたら。それが楽しかった。だからそういうこの86を楽しみ方をしてる、はい、そうですね、そういうことですね。俺らみたいな速さだけじゃなくて、はい、86をいかに楽しむかっていうさ、なんか人生を楽しんでるこの人は。あ、いい言葉だ。そうですね、死にました今。だけど、はい、ここから得るものは何もない。言っちゃった。これは早いですよ言うの。これは楽しい。楽しいですよね、うん、楽しいけど、こういう86もあっていいな、はい、なっていうところですね。だから、うん、よく言えばだよ、はいはい、その俺らみたいなスーパーマンみたいなすごい86も1台、はいはい、でエコ8も1台、はい、でこういうなんか趣味を楽しむキャブ車、キャブ車1台1台いっぱいじゃないですかもう。いや、どこ置くんですか。ね、この音。まずまあそうですよね。楽しいですよね。めっちゃいいよ。うん、だから、うん、速さを求めない人たちはこういう音とか昭和を楽しむっていう楽しみ方もありです。うんうん、ね、ということでいい昭和。はい。